した。普通列車鹿児島花水行きです。1両目のと線にあります新津、つくも沖、松並、珠洲方面鹿児島行き2両目花水行きです。途中花水より分かれて運転いたします。次の停車駅は和倉温泉です。和倉温泉桂浜、朝彦、大人ヶ島の順に停車いたします。途中、花水には12時3分、1両目、鹿児島行き、途中、牛津には13時2分、須磨沖、13時15分、松並、13時32分、珠洲13時51分、終点鹿児島13時57分の到着です。残り輪島方面お越しのお客様、途中花水でお乗り換えです。普通列車輪島行き13時ちょうどまでお時間がございます。花水駅待合室の方でお待ちください。なお列車は後ろ乗り前寄りとなっております。お降りの際は1両目2両目前寄りの乗務員でおります横のドアよりお降りください。途中花水駅を除きまして乗車券は車内にて開始いたします。普通列車鹿児島花水行きです。和倉温泉です。お出口は右側です。お降りの際は1両目、2両目、前寄りの乗務員でおります横のドアより乗車券をお渡しの上お降りください。和倉温泉です。
児島穴水行きです。西西能登鹿島穴水の順に停車いたします。なおそれ言いますが、ただいまより乗車券の配給に伺いますので、お手元に乗車券のご用意をお願いいたします。
はのどか島です。
次の花水より1両目の路線にあります新津、つくも荻、松並、鈴方面普通列車鹿児島行き2両目花水止まり分かれて運転いたします1両目鹿児島行き花水12時9分の発車までおよそ5分ほど停車いたしますなおクリアな出業のためお客様の乗り降りが終わりますと一旦ドアが閉まりますのとみ輪島方面お越しのお客様お乗り換えです普通列車輪島行き13時ちょうどまでお時間がございます駅待合室の方でお待ちくださいのとみ輪島方面お越しのお客様お乗り換えです花水までのお客様乗車券は駅改札係にお渡しくださいお降りの際車内にお忘れ物のないようご注意ください花水です